そういうわけでね、沖縄県内本島いろんなところでね、沖縄本島いろ、まあ、本島だけじゃなくて、まあ、沖縄全県全体でね、まあ、地方統一地方選挙ということでいろんなところで選挙が行われてますけどね、宜野湾でもね選挙いろいろやってましてね、ただねちょっとで、ね、面白いことを言わせていただきますとね、あるところで、あるところ、これ言えないんでね、まあ、あるところで立候補者がなんか歩道に、歩道っていうかバス停か、バス停にね車を止めて選挙活動してて、バスが来てクラクション鳴らしても動かなくて、そこにパトカーが来たら、それを見て一目散にあのパトカーを見て逃げる立候補者って、俺この間初めて見たんですけど、すごいですね。皆さんどう思います？俺は沖縄県民としてちょっと悲しかったです。まあそういうわけでね、今日もねツイキャスの方でご覧いただいている皆さん、続ければねツイキャスの方でコメントどんどんくれれば、どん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 いろいろ喋れますんで、よろしくお願いします。この番組が一番多分 FM 機能なんで、政治的に今一番やばい話してる番組だからね。ちょっとねこのオフがすごいもんね、うん、本当にあれガスガスいますから、俺一般市民だから、うん、はい、そういうわけでね、本日オープニング1曲目でお届けいたしましたのはプリンスでラズベリーバレーでした。まあね、プリンスといえばね、何年か前にね亡くなりましたけど、まあプリンスとかね、それからデッドアライブのピート・バーンズとかね、いろんな方が亡くなって、マイケル・ジャクソンとかも亡くなって、つい最近はねマイケル・ジャクソンのね、なんか死後発売されたアルバムが、実はそっくりさん、歌真似の人が歌ってたアルバムだったっていうのが、ね、暴露されて、謎は静さんと、はい、うん、知ってた？それ初めて知りました。もう俺もニュースで見てね、びっくり、そんなので大丈夫なのったら、レコード会社が居直って、はい、マイケル・ジャクソンの楽曲の権利はうちに出す権利があるんだから、これでいいんだって居直ってんだけど、それそっくりさんちょっとやばくない？やばいですよね。ね、はい、そういうわけでございます。そういうわけでね、このね番組は、地上波 79.7 メガヘルツ FM 宜野湾でお届けしていますけども、インターネットの方ではね、ツイキャス、それからユーストリーム、それからサイマルラジオの方でもお届けしております。またね、ツイキャスの方では動画も見れますし、それからコメントいただければどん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 答えますんで、なんか沖縄で、何、沖縄のラジオ放送でこの番組が一番過激なこと言ってんじゃないかっていう評判もないわけじゃないよね。まあそうですね、まあ、特にネットの方は、うん、まあいろいろオフトークがありますんで、うん、ね、はい、それ言っちゃダメじゃん、地上波で地上波で流れたよ。そういうわけでね、今日はね、読谷からね、素敵なゲストをねお呼びしております。コスプレイヤーのひなぎくんです。はい、コスプレイヤーのひなぎです。よろしくお願いいたします。何そんな穏やかな喋り方してんの？いや、いつもこういう感じですけどね。なんか人当たり、なんかいいように見せたい？いやいや、別に作ってるわけじゃないですよ。本当？学校ですよ。はい。まあね、ちょっとね、このコスプレイヤーのひなぎくんね、ちょっと今日はね、化粧とかしてないと、ちょっとコスプレイヤーじゃないんで、コスプレイヤーとして来たのに、コスプレイヤーじゃないんでね、ちょっと顔とかね、化粧してないんで見せられないということなんですけど、一応女装コスプレイヤーになるの？あれは。そうですね、男装もやりますけども9割方女装なので、もう女装コスプレイヤーっていう認識が強いんじゃないかなと思いますね、うん、どんなコスプレやってるんだっけ。そうですね、例えばファイナルファンタジー13のライトニングさんであったりとか、うん、あと荒川アンダーサブリッジのニノさんとか、特によくやってますね、はいはい、確か妹さんもコスプレイヤーだったよね。そうですね、ニノさんをやってたの妹じゃなかった、うん、いや僕ですよ。あ、そうだった、僕ですよ。あれあれちょっと待って、ニノさんをじゃあひなぎくんがやってる時は妹さん何のコスプレしてたの？やってたのはあの花のメンマです。
メンマ。そうです。メンマ、あの白いワンピースのね。メンマですね。なるほどね。あの水かけるとあの女の子になっちゃったりパンダになったりするやつでしょ。うん、それは違います。2分の1の話になってますね。それランマ2分の1だよね。そういうツッコミね、ちょっとねそこね、あの声こと声をねかぶらせないでちゃんとね突っ込んでほしいなっていうかところですね。はい、まあそんな感じでね、まあまあさ前の番組はねなんか政治色すごい強かったね、強いんだよね。はい、この番組はどうなの、政治色。この番組は、うん、この番組は強いんじゃないですか。弱いよ、全然弱いこの番組。まあ、もう、うん、なんかもう裏話とかはあるけど、だってそれは財界とか政界とか関係ない裏話のね、お話だから全然関係ない。はい、まあ、裏話って何でもありますからね。うん、ね、あのまあ裏話っていうとさ、裏話あんまり裏話じゃないかもしれないけど、あの浦添のさ、あの火力発電所 あの煙突がさ、はい、1本ね、はい、バラしてんの知ってる。今バラしてますね。2本から1本に なってるじゃん。はい、あれ2本から1本になってんじゃなくて、あれ今解体してるの4本なんだね。え、そうなんですか。あの柱に見えるのが全部あれ煙突で、はいはいはい、4本あれ柱じゃない、あれ全部4本煙突で真ん中に 1個に集合させるから、はい、あれはね、なんだっけ、は4号、5号、5号、6号、7号、8号、集合煙突っていうのかな、ちょっと間違ったらごめんなさいね。とにかく4つの発電所の、煙突が1つになってるっていうから、あれは4本解体工事なんだそうです。うん、今日ね、牧港のその工事現場の入り口のところに説明が書いてあって、それを見てびっくりしました。あー、これ初耳でしたね。びっくりです、ね。うん、でそのすぐ横にね、前電子レンジっていうね打ちっぱなしのゴルフ場があったんだけど、そこの跡地に今度セブンイレブンのねなんか工場ができるっていうね。はいはい、うん、なんかそれ関係あるのかな。関係あるんですかね。あんのかな、あんま関係ないのかな。関係ないと思う。でなんかもう、はい、あの煙突クリスマスツリーになったりとかしてたじゃない、はいはいはい、クリスマスシーズン。あれ今から5年ぐらい、3年4年前から使ってなかったんだね。あ、そうなんですね。うん、もうライトアップしかしてなかったんですね。そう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 。え、あの去年とかライトアップもしてなかったよ。あー、まあまあそうですよね。ただ今立ってる残ってる細い方の1本の煙突は、あれは1本の煙突で、あれが8号だか9号だか、ちょっとごめんなさいね、名前、まあ、忘れちゃったけど、とにかく1つの火力発電所の1本の煙突で、あれだけは今後も使うそうでね。うん、今までのあの大きい煙突じゃなくて、もうなんか短いちっちゃい煙突で、なんか全部きれいにね、はいはい、あの今までよりも何十倍もきれいに、そうですね、な空気にねして、ね、出すっていうからすごいよね。うん、すごいですね。はい、そういうわけでね、あのツイキャスのでねコメントいただいております。シュプリーム、シュプリームさんありがとうございます。一般市民の兄貴なずわしさん、さんこんばんは。嫁のパシリでアメ横に買い物に行きながら聞いてみて。アメ横いいね。いいですね、行ってみたいです。え、行ったことないの。まだないです。アメ横はね、アメ横よりも上野のその駅のガード下があるわけ、はい、そこからアメ横に抜けていくところに焼き鳥屋さんとかあるんだけど、はい、その屋台の感じと抜けたところにで上の方に電光看板がバッといっぱいあるわけ。それがまさにブレードランナーなのよ。あ、もう雨降ってる時にね、この上野のガード下からアメ横方面にぜひ抜けてほしい。あ、もうブレードランナーの世界。それでね、焼き鳥屋のおじさんに頼んで、はい、3本ちょうだいって言ったら2本で十分、2つで十分ですよって言ってもらうギャグを飛ばしてくれると、もうブレードランナー。ひなぎはわかる、これひなぎくんわかる。いや、実際見たことがないのであんまりパッとこの映像のイメージは分からないんですけど、ブレードランナーの方そっちもです。ほんと、うん、前はだから協力若元の広告があったのよ。分かる、あのブレードランナーに出てくるの知らない、協力若元って、あの芸者さんみたいな白塗りの顔が出て横に協力若元ってこう名前が出てくるんだ、うん、あ、薬の名前とは言っていいんだよね、別にね、ご市販薬だからね。あのでそれが出てくる場面があるんだけど、それと同じものが見れてた。同じように似たような場面がね。まあね、新しいブレードランナーね、最終版みたいなのが出て、それ、まあ、見たらちょっとそういう日本的なイメージからちょっとね離れちゃったんで。そうですね、うん、まあ、近代的な デザイン的な感じになってましたけどね。で、まあ話ころとかあるけど、そうやって SF の映画とかいろいろあるけどさ、ひなぎくんはどうなの、あのコスプレはこの後どんなジャンルのやつに挑戦するのかな。
しばらくお休み、ね、うん、まず体重を落とさないといけないかなっていうのが一番の課題ですね。あ、それでカメラ今日拒否それが大きいかもしれないですね、はい、皆さんが知ってるコスプレはひなぎとしての見た目よりプラス20キロぐらいになってしまっているので、うん、ちょっとすごい夢を壊してしまうかなということで俺も今さ一生懸命今減量中なんだよね。来月10月の10月の6日に、はい、あの東京の方で蒲田国際フェスティバルっていう、まあ、コスプレとねあの、まあ、オタクな、うん、内容のイベントが、ね、あるんでそれにねゲストで呼ばれてるんですよ。ゲスト出演者ということでね、あのコスプレのそのコンテストのゲスト審査員ということでで呼ばれてましてね、それにコスプレで出てくれっていう依頼だったんで、ちょっとそのためにウエストを今ね64センチぐらいに絞ってるんです一生懸命。それはなかなか厳しいところがありそうですけど、うん、それは何をするっていうのは今言えるんですか。え、何をするってあのコスプレ。そうです。あ、一応でも俺かぶり物しかないからかぶり物ね、まあまあ、ドゥラララっていうアニメの、まあ、かぶり物してるキャラクターか、うん、爆音っていうねオートバイの、オートバイに乗る女子高校生の、まあ、コスプレかどっちかしか、うん、多分 やらないからそんな感じ。なるほど。デュラララララってラが多いのはこれはスルーした方がいいですかね。うん、別にいいんじゃないすっごい多分気になってる。たまにはねドララっていう時もあるからねドララっていう時あるからね大丈夫大丈夫、うん、はい。でそれであのねあのツイキャスのでね他にもコメントいただいております。高松マリーさんどうもこんばんは、ね、ありがとうございます。なぜそんなになぜそんなにっていうのは多分これなぜそんなにって太ったのかっていう。そうですね、これ体重のことですよね、うん、結婚して、まあ、幸せ太りっていうところですかね、うん、本当一番は。え、本当ですよ美味しいですもん奥さんのご飯が。え、引きこもってゲームばっかりしてんじゃなくてというわけでまあ CM そこええやん。俺もあれだよ、ね、それええやん、ね、そこは美味しいんだから仕方ないあ、カルピスウォーターありますよ、大丈夫大丈夫ないって言ってたからいつもあるからね。でもある事情でね、本当はこれ地上波では流しちゃいけないけど、ね、インターネットでは話していいんだよね、本当はね。うん、まあでもアーカイブ残った時どうなるかですね。そうそうそう言われるからね、はい、まあこれ何の話してるのかは詳しく後で俺のツイッターを探ると見えるかもしれないよ分からないよ。俺らはっていうか彼はグレーゾーンもないから、うんうん、何も言ってない名前も一切、ね、この話だけでね分かる人はねあのダメよコメントしちゃダメよ、ね、その件について質問しちゃダメよ、ね。はい、そういうわけでね、後半行きたいと思います。そういうわけで、あのコスプレって言えばさ、謎アシスタントは、はい、前なんかワンピースのコスプレやりますとか俺に宣言してなかったっけ。そうなんですよね、一生懸命衣装探してたんですけどね、うん、あのやっぱりつけ焼けばダメですね。何サンジ。サンジ。サンジ似合いそう、すごくありがとうございます。俺もでも実はワンピースのコスプレヤーだったのよ。あ、そうなんですね、うん、え、初めて知りましたよ。え、何何もうちょっとあのひなぎくんもうちょっとあのマイクに口くっつけて喋って、うんうん、そこではいわかりましたちゃんと声出さんとラジオだから分かりました。身振り手振り誰も見えてないそっちにわざとカメラ、はいね、大人の事情でカメラ向けてませんからね、うん、ね、もうその、まあ、そんな感じですけれども、あの俺はあれなの、俺見てわからん、あの、まあ、よくね、ひなぎどこ向いてんの、こっち向かないとわからんよ。あのよくバンダナしたの覚えてる。やってました。頭タオル巻いてたじゃん、バンダナ。ああ、やってましたね、はいはい、ヘッドラッピングして、うん、この目つきといえばこういうで、これでここにこうなんか口になんか刀くわえてるなるほど、ゾロゾロ。そうそう、ロロドアゾロね、実は私もワンピースのロロドアゾロね2年ぐらいやってたんですよ。いや、見たことでもないですね。うちの子供のね、子供に麦わら帽子かぶせて麦わらのルフィにしてゾロと初期バージョンのね、ゾロとねルビーやってね、うん、初期バージョンといえばあの腹巻きをしている。そうそう、それでコスプレじゃないって、これは普段着だって言い張ってアメリカンビリッジ歩いてたから親子でまあね、だって今ねコスプレかコスプレじゃないかっていうのは、うん、全然わかんないっていうのがあるんだけど、
うん、確かに境界結構曖昧になってますよね。ひなゆくんなんかも分かんない、例えばゴスロリの服でライブ会場行ったら、うん、それコスプレだからダメですって断られるケースとかあるの知ってる？そうなんですか。でも普段着として着てる人いらっしゃいますもんね。そうそうそう、うん、でもそれってデスノートのミサミサですよねとか言って、はあ、うん、そういうのがあったの。そうなんですね、うん、だからもうそういう、そういうだって、あの子供の服なんかさ、はい、着ぐるみになってる服いっぱいない？ウルトラマンとかさ、ね、仮面なんとかとかさ、ウルトラ、はい、ね、あのなんとかレンジャーとかさ、うん、ね、それの着ぐるみの服とかどうなのかね、うん、あれもコスプレに入るのかな。だからそう考えるとコスプレとコスプレじゃない境界ってほとんどないんだよね。うん、確かにそうですね、うん、今日の僕の格好なんてなんかピストル持ってないだけでバイオハザード出てきそうじゃないですか。ああ確かにそうですね。ちょっとねそれはね、あのなんか上から目線すぎ、そんなちょっと生意気すぎ、失礼しました。うん、バイオハザードでも多分ステージ2行ったら死ぬよそれ。ただのモブでしたねそれ。うん、すいません。ステージ2で、下から張ってくるあの芋みたいなやつにガブって噛まれて、あ、うん、3匹ぐらいにいっぺんに噛まれて死んじゃうパターン、はいはい、あーいますね。全然、あ、バイオハザードとか、バイオハザードっていうかさ、そういうゲームいろいろあるじゃない、シューティングゲームの。ありますね、ゾンビが出てくるやつって結構あるじゃない、うん、はい、あれでさ、どんなゲームあったっけ他に、バイオハザードじゃなくてハウスオブザデッドとか。ああ懐かしいですね、うん、ゲーセンとかにあった、はい、うん、あとそれから船がの、警笛ボーってのが鳴るとステージが変わるやつ、なんだっけ、これはですねサイレントヒル、サイレントヒルです、ね、サイレントヒル、実は ね、俺ね、うん、去年から準備してるサイレントヒルのコスプレをしようと思って、今年はサイレントヒルのあるキャラクターのコスプレをしようと思って、まあ、去年も準備してたんだけど途中までで終わってて、今年こそそれをやろうと思ってたんだけど、ちょっとできるかどうか分かんないんだけど、何のコスプレやろうと思ってるか分かる？もう多分自分一発で当てられますよ、うん、ナースですか？そう、バブルヘッドナース。あ、よかったら、ね、バブルヘッドナースでね、バブルヘッドナースで、ちょっとググってみてください。すげえちょっとセクシーなね、やつでね、俺だったら、俺できるかな、ダメかな。いやー多分すごい似合うと思いますよ。ありがとう。正直ありがとうございます。ね、そういうわけで高松マリーさんからねコメントのいただいてます。黒いやつ、そんな感じだね。うん、黒いやつだね。そうですね。うん、多分それからシュープリーム、シュープリームさんもねコメントいただきました。アメ横はうちから徒歩1分です。兄貴ガード下でオフ会やりましょう。できたらね、シュープリーム、シュープリームさん、10月の6日蒲田国際フェスティバル、蒲田国際フェスティバル蒲田駅前でやってますんでね、蒲田駅周辺全部JR 蒲田駅周辺と、それから電子工学院電子専門学校、工学院学、ね、専門学校だっけ、そちらの方でもね、会場になってて、詳しくは大田区のホームページ、大田区のホームページを見てください。そちらの方に載ってますんで、蒲田国際フェスティバル、私まあそういう感じでゲスト出演させていただきますんで、まあ私のね実家がね、もともと東京の大田区なんですよ。へえ、そうだったんですか。大田区蒲田なんですよ、その地元でやるイベントだっていうことで、地元出身のコスプレイヤーとか地元出身の漫画家とか、まあいろいろ呼ばれて、はあ、ちょっと盛り上げる感じでねやるんですけれどもね、ぜひそちらの方に遊びに来ていただければと思います。またね、来週9月16日はいよいよ那覇のハウステンボス館の前広場で、那覇市のハウステンボス館前広場で午前11時からピンクドット沖縄、私がね代表をやらせていただいております。ピンクドット沖縄2018が行われますのでね、こちらの参加費、こちらの方もね蒲田国際フェスティバルも入場無料ですから、参加費無料ですから、どんどんね参加してください。そういうわけでね、謎アシスタントね、今日目の下にクマできてて、すっげえ眠そうで言葉数少ないんだけど、はい、大惨事、はい、今期始まっているハネバドというアニメがありまして、ハネバド、ハネバドですね、ハネバド、はい、ハネ止めじゃなくてハネバド、はい、バドミントンのアニメなんですけど、うん、女性が主人公なのにすごいスポコンで面白くて、なんと9話を全部見ちゃったっていう一遍に、あららら、はい、それで寝不足になったと、はい、
あとひなぎくんさ、あれなんだっけ、はい、あのひなぎくんもアニメとかそういうの詳しいけどさ、はい、なんだっけ、最近やってるアニメでなんかこの辺のキングタコスとかが出てくる、普天間宮とかが出てくるアニメがあるんでしょ。え、あります、そういうのが。もしかしたら僕チェックしてないかもしれないですね。それは知らない。何ですか、あれ、謎アシスタントは。え、知らない、キングタコスとかです。うん、え、この辺りですか。そうそうそう、今やってるので、うん、まあ、チューブがよく出るのは見たんですけど。なんてアニメ。遥かなるレシーブ。あ、それだ、遥かなるレシーブだ。スポコンで今思い出して、はい、うん、ビーチバレーの前回はなんか前回、はい、昨日かな、一昨日放送されたのでは普天間宮とか出てきて、その先週がキングタコスとか、はいはい、うん、出てきて、この辺バンバン出てくるんだよ。あ、そこまでまだ追いついてないですね、僕、うん、話数的に。俺もね、ちょっとね、見る方法がなくてね、はい、みんなどうやって見てんだろうなんかあれだよね、ネットでお金払って見てんだろうね。そうですね、みんな多分ね、うん、そうですね、今は。そういうわけでね、まあ、番組の方あと残りね4分ぐらいになりましたけど、シュープリームさんツイキャスのでね、コメントで蒲田国際フェスティバルの方をね、貼っていただいて、どうもありがとうございます。ありがとうございます。こちらのね、10月6日蒲田の方で行われます。東京都大田区蒲田の方で行われます。またね、来週9月16日はピンクドット沖縄、ひなぎくんも来てくれる。もちろん、コスプレイヤーとして。コスプレイヤーとして、それとも一市民として。いえ、女装コスプレイヤーとして、ダメですかそれまでに体重落ちるの。落ちないですね、さすがに。あと1週間なので、それはちょっときついな、うん、まあそんな感じですけれどもね。あ、もうこの後のひなぎくんのなんていうのかな、この、個人的よ抱負とか、コスプレイヤーとして。そうですね、女装コスプレイヤーとして、現役の俺と同じそうです、女装コスプレイヤーとして県内でまあ一番有名になれたらいいかなと。まずは俺への宣戦布告じゃんそれ待ってよ、世界一ですからね県内一になるっていうことは世界一になるってことなのでそういうことか。で、俺でも県内よりは県外の方が一応知られてるんだよね。そうですね、確かにそうですね、うん、県内でねあんまり活動してないんだよ俺は、わざと。うん、だからって県内捨ててるわけじゃないんですよ全然。俺の場合も県内はもうなんか何なんだろうねコスプレイヤーとしての活動やイベント、コスプレのイベントやってる方だからね、運営してる方だから、うん、コスプレする暇がないんだよね。そうですね、悲しいことに、うんうん、謎アシスタントは、はい、そうですね、僕は今年こそ、コスプレデビューをしたいなと。何で。まあやっぱりサンジさんで行きましょうかね、うん、でなイベントとかそういうのは何、ハロウィン、それともお寺、それとも来年の沖縄国際コスプレ祭、はい、来年の沖縄国際コスプレ祭に合わせたいです。じゃあ今年じゃなくて来年じゃないか。あ、そうだ、来年ね、そういうちょっとね今ね引きをね作りましたけどね、ちょっとおバカでしたね今日はね。わざとねちょっと BGM とか流さずにね、おとなしめにやってますけどもね、こう3人もいるとねもう残り時間1分でございますからね、そんな感じでね、読谷村の方からね来ていただきました、女装コスプレイヤーのねひなぎくんね、こちらにおいでいただきました。今日はどうもありがとうね。はい、こちらこそお誘いいただきありがとうございました。まあ、他にも、まあ、あれだ、なんて言えばいいのかな、コスプレイヤーのね、ゲストね、ちょっとね、こう、曰く因縁のあるようなね、ちょっと裏事情のあるようなコスプレイヤーをね、どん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 ね、呼んでね、どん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 出したいと思ってますんでね、これは大人の事情っていうのは俺大好きなんで、これあんまり言いませんけどね、大人の事情いろいろね、ここにね、この番組に持ち込んでね、しがらみだとかね、いろいろね、暴いていきたいと思ってますんで、何のこと言ってるのか分かんねえっていう人はね、私のツイッターでもね、見ていただければいいかなと思いね、それで推理してくれればいいかなと思っております。はい、そういうわけでね、また来週のね、この時間、多分来週どうなるのかな、生中継かな、それとも収録になっちゃうのかな、まだ分かんないんだよね俺ね。あ、そうなんですね、うん、だってピンクだったのだって全然実だからね。ですよね、頭痛いんだよねちょっとね、もう用意が大変でもうもう大体もうね、こんなイベントごとがあるとね、3日前からもう全部もう不眠不休で徹夜ですから。そういうわけでね、また来週お会いしましょう。できればね、来週9月16日ピンクドット沖縄でお会いしましょう。天仏館、那覇市天仏館前広場でございます。そういうわけでまた来週、まったのー、さよならー、さようなら。はい、そういうわけでね、今日はね、読谷村の
ね、のビーの、ビーの、ひなぎくんを呼ばせていただきました。ゲストとしてお呼びしました。ね。まあ、あの、大人の事情ってのはこういうものだ。うん。まあ、今日はうまい具合に。そうですね、あの、まあ、ツイキャスが流れてるからね、まだね。はい、まだ流れてる。あと何分ぐらい？ 3 分ぐらい？はい。口滑らしちゃ大変ですよ。ダメだよ、口滑らしちゃ。ダメだよ、口しちゃダメだよ。ね。そういうわけで高松真理さんね、〇〇〇さんは LINE のキャラみたい、〇〇〇さん、ひなぎさんのこと、なんか LINE のキャラみたいな、これでしょ、ね、うん、あ、そうですね、高松真理さん、P なんですよね、うん、通りやすい声ですもんね、本当ですか、すごい嬉しいですね、今日まったりした声でいいね、はい、ラジオ通り、あのラジオの音声としてはさ、通る声だよね、はい、もう低っぽいけど、あの声質が高いからね、あ、そうなんですね、ボソボソ喋ってるようでもう通ってる声、うん、普段は結構聞き取りづらいって言われてるんですけど、マイク通りのいい声、俺なんかは結構あの実は低音も出てるから、うん、あのちょっと強めにこうやって強めに発音しないとダメなの、だから俺の場合なんかはもう若い頃に FM 横浜であのやってた時にだからその喋り方強制されて、はあ、なるほど、うん、はい、そういうわけで FM 横浜じゃなくて FM 沖縄の方からお届けしております、アニマリティのクールジャパン沖縄、まあね、残り時間ね、まだ3分ぐらいね、追加するのでありますけれども、そういうわけでね、ブルガリ3年さん、宜野湾来たぜ俺山頂ということでね、まあその喋り方がちょっと人狼っぽいなっていう感じで、一人狼見つけたかなという感じでこれ村目線で見ると、もう完全にね、もうこれ釣り位置って感じなんですけれども、まあそういうわけでね、これからもね、私人狼殺ので頑張ってますんで、もしよかったら、まあ、人狼一緒にやりたい人はね、人狼殺インストールして俺と当たるまで頑張ってね、入れてください、はい、そういうわけで全然声が違うじゃねえかよ俺、はい、そういうわけでね、全然ボイチェットが使ってませんから安心してください、はい、うん、はあ、じゃ、なんで本放送終わった後にさ、ツイキャスのさ、見に来てるリスナー増えてるのなんでここの放送結構多いんですよなんでっていうか、うちの配信、俺の放送の配信は確実にそうだよね放送中はさ、2人とか3人なのにさ、オフトーク始まった瞬間にさ、なんで10人超える毎回え、そんなに俺政治の裏話とか考えしてるけどねあの、あるね、ある人が、あの、玉城デニーさんね、離婚者じゃなくて、この場合はあの、ね、FM のね、俺と一緒にパーソナリティやってたね、玉城デニーさん、あの人の名前を玉城デニーさんって呼んでる人は呼んでる、あの政治家がいて、先輩政治家、玉城デニーさんはって何回も言うから、玉城デニーだよってツッコミ入れなくなっちゃったよ、本当に、あの福祉ねえ、ほんと、なんで間違える、しかもご丁寧にね、それでね、玉城さんって口では言っときながら、ツイッターの上に玉城の木が、あれだからね、木だよ、木だよ、木材の木になってんだよ。これやばくね？ねえ、まあね、高松真理さんのね、この辺でバグダーツになってるんでね、もうこの辺全然バンバン言いますからね。あと、それからもう、読谷村のさ、方にさ、読谷高校ってあるんだけど、その近くで歩道に止めてたさ、立候補者の車にパトカー近づいてきたら逃げたからね。何が、いやいや、この言葉に申しますから、この辺だから。ね、玉城っていうのは玉城だから、そう。ね。まあそういうわけでね、流した大丈夫？はい、大丈夫です。うん、じゃあそういうわけで、また来週、またねー、あ、まさかコイン延長？違うね。コイン2枚しかないから大丈夫。ありがとうございます。玉城っていうのは玉城？だよね、玉城っていうのはだよね。そうです。うん。ね。ゲストも食べましょう。じゃあそういうわけで、はい、皆さん来週。